リト君。お疲れ様。アスナも来てくれてありがとう。来るに決まっているでしょ。キリト君は私が絶対に守る。その約束はどの世界でも変わることがない。いつだって一緒だよ。メディナさんのことは残念だったね。ああ、キリト君はメディナさんと一緒に彼女の意志を叶えた。きっと思いは伝わっているわ。そうかな。だといいな。カーディナル。200年以上にわたりこの瞬間を待ち望んでいたが、実際に訪れると妙な気分じゃな。アドミニストレーターとカーディナルは特殊な関係だもんな。ああ、憎き存在じゃったが、クイネラは正真正銘わしの片割れでもあるからの。私も複雑な感情です。前にここで最高司祭様と戦ったあの頃とは違う。言葉にするならば不思議な喪失感でしょうか。これが人間であるということなのかもしれませんね。そうじゃな。わしもお主と似た感情を抱いておるよ。知らぬ間に黒髪の誰かさんのせいで人間らしくなってしまったようじゃ。誰かさんって俺のことか。お前以外に誰がおる。とはいえ、いつまでも感傷に浸っているわけにはいかぬ。キリトよ、まだ最後にやることが残っておる。カセドラルシダーを切るのじゃ。カセドラルシダーをですか。うむ、あの中には依然アドミニストレーターの死体が残っておる。メインビジュアライザー内での意識は全て消し去っても、魂が完全に消えていない。それじゃあまたアドミニストレーターが復活しちゃうんじゃ。さようじゃ。あれを破壊せん限りアドミニストレーターを完全に倒したとは言えぬ。とはいえ、再びメインビジュアライザー上に意識を作るためにはハーシリアンが行ったような労力と時間が必要じゃがな。そうだとしても、そもそもカセドラルシダーを切り倒せるのかしら。アドミニストレーターの死体が残っているのなら、彼女の真意も残っているんじゃないの。ああ、真意を込めた剣でもカラントを破壊するのが精一杯だったからな。以前までのお主だったらな。お主はメインビジュアライザーと直接接続し、システム、要はこの世界の断りと深くつながった。そして最後にお主がその空間の中でアドミニストレーターを倒し、全ての意識を消し去った。色苦などがなくとも神聖術や真意を自在に操れるほど世界に対する理解が深まっているはずじゃ。そうなのか。いかにもアドミニストレータもお主が自分以上の真意を扱えると察したはずじゃ。だからこそ奴はカセドラル次第に残るフラクトライトで再び復活を試みようともせず、敗北を認め死を受け入れたのじゃとわしは考えておる。それではキリト。ああ、やってみる。
セドラルシダーから伸びていた傘が消えていきます。カセドラルシダーも完全に消滅したみたいね。はい、無事元の人界に戻りました。ようやく会えた。アリス・ツーベルク。ユージオ、キリト、お願いがあるのです。聞かせてくれ、アリス。アリス・ツーベルクの記憶の水晶をこうして無事取り戻した今、私は当初の約束通りこの体をアリス・ツーベルクにお返しするつもりです。しかしもう少しだけでいいのです。私に猶予をいただけないでしょうか。アリス。最高司祭様を倒したからといって人界から脅威が完全に取り除かれたわけではありません。残った魔獣をすべて討伐し、四帝国近衛軍の兵士を訓練し、そして暗黒界との戦争か。はい。そして戦争で人界が勝利するためには、聖剛騎士のこの力が何としても必要なのです。ですからお願いです。私が騎士として民を守る責務を果たすその時まで、私をこの聖剛騎士アリス・シンセシス・サーティのままでいさせてほしいのです。もちろん勝利が目的というわけではありません。戦争を回避する道があるのならばそうすべきなのですが。キリトよ、覚えているな。大図書室で話したわしの計画を。ああ、忘れるわけないだろ。まだ答えは出んか。一体何の話ですか。暗黒界との戦争の話だよ。あれには俺たちの世界の事情も絡んでいるんだ。どういうことだい。暗黒界との戦争を俺たちの世界では最終負荷実験と呼んでいる。実験。ああ、人界人と暗黒界人を意図的に戦わせようとしているんだ。そのきっかけとなる東の大門の崩壊も俺と同じリアルワールドの人間たちが仕組んでいる。なぜそんなひどいことを。氷教会と同じでリアルワールドの人間たちも一枚岩じゃないんだ。キリトはどう思っているんだい、その実験のこと。俺は何としても止めるつもりだ。人界人も暗黒界人も関係なく、この世界に争いを起こさせてはダメだと思う。カーディナル、俺はこれからリアルワールドと連絡を取り、一度この世界から出ようと思う。そして菊岡さんと話し、最終負荷実験を中止してもらうように頼む。うまくいくのか。可能性はある。アスナの話だと菊岡さんたちは限界突破したフラクトライトを作ろうとしていた。その条件に見合ったフラクトライトはすでに2つもこの世界に誕生した。おお、条件。うむ、確かにそうじゃな。おそらく2人を確保することが菊岡さんたちにとって最優先の目的のはずだ。うむ、その線で交渉すれば可能性はあるかもしれんな。もちろん二人を簡単に渡したりはしない。他のアンダーワールド人についても同じだ。彼らがこの世界で生きていること、失われてはいけない命であること、それを菊岡さんへ伝える。だから待っていてくれないか。わかった、お主を信じよう。アリス、ユージオ。まだ話の流れはよく分かっていないけど、戦争を止めるためにキリトは自分の世界に帰っちゃうんだよね。すぐに戻ってくる。本当ですね。ああ、必ずだ。わかりました。カーディナル様と同じく私もキリトを信じましょう。うん、僕もそうするよ。ありがとう、ユージオ。なんだい？戻ってきたら
アリスのことについて話そう。ユージオはアリス・ツーベルクを取り戻すためにここまで来た。その決意は俺も同じだけど、俺はアリスと再会するために聖号騎士アリスの存在が失われるなんて認められない。だから分かっていたよ。無事にアリスの記憶水晶へたどり着いたら、僕は幼なじみのアリスの記憶を取り戻すために、そしてキリトは聖号騎士アリスの魂を守るため、僕たちはお互いのアリスのために戦わなくちゃならなかったと思うんだ。ああ、そうかもしれないけどな、ユージオ、俺はどっちも諦めるつもりはない。アリス・ツーベルクも聖号騎士アリスも俺にはどっちも大切なんだ。今はどうすればいいか思いつかないけど、必ず二人のアリスを救う方法を見つけてみせる。やっぱりキリトにはかなわないや。正直に言うと、僕だって聖号騎士アリスを失いたくはない。彼女はもう僕の大切な友人なんだ。だから僕はキリトを待つよ。二人のアリスを救う方法を見つけるまで、きっと二人も同意してくれるはずだ。ええ、もちろんです。ありがとう、ユージオ、キリト。こっちこそありがとう。もう少しだけ待っててくれ。みんなもまた俺のわがままに付き合わせることになっちゃうけど。いいわよ、どうせいつものことだし。キリトさんの選んだことなら当然私は応援します。今さらこの世界を見捨てるなんてことはできないわ。うん、アンダーワールドも私たちにとって大切な場所の一つになったから。やり遂げよう、キリト君。どこまででもついていくから。ああ、ありがとう、みんな。それじゃあシステムコンソールで外部と連絡を取ろう。必ず救ってみせる、アリス、ユージオ、そしてこの世界で生きる多くの命。メディナ、俺は君が繋いでくれた道をこれからも歩き続けるよ。だからこれからも見守っていてくれるか。私はいつだってお前と共に戦うよ、キリト。お前を守るから。エディナ、守り抜いてみせる。俺が出会った新たな仲間たちを、もう一つの大切な世界、アンダーワールド、もう誰も死なせはしない。この世界に生きる全ての人たちを。キリトたちが外の世界へと帰った後も、私たちには多くの課題が残されていた。まずはカセドラルシダーをめぐって起きた一連の事件の収束を全ての民に伝えること。とはいえ、最高司祭様の死を人界の人々に伝えることはやはりはばかられる。故に、あくまでも世界を滅ぼさんとする悪しき樹木が完全に耐えたという事実のみを説明することにした。そして最後に私は、ある英雄についての物語を語るべく、唇を切った。少しだけお話をしても良いでしょうか。これは最後まで私たちと共に戦ったある英雄、一人の少女についての物語です。彼女は幼い時から大好きなお父上と共に剣術に親しんだとても強い女の子でした。彼女には夢がありました。それはまっすぐに、まっすぐに、強く、正しく、誇りを失わずに生きることです。ただ彼女は周りと違うところがあるので、よくいじめられてしまいます。何度も何度も彼女は心ない一部の人たちにより自らの夢を踏みにじられそうになりました。
彼らはあらぬ偏見で彼女を欠陥品と罵り、もしくはその強くたおやかな心根を妬み蔑んだ。欠陥品だと？それはオルティナノスのことではないか。欠陥品の小娘の話をする必要がどこにありましょう。あの小娘が英雄なぞ、ちゃんちゃらおかしいわ。彼女はそんな者たちのむごい仕打ちを受けても、ただまっすぐに、まっすぐに自分を貫き生きようとした。罵られ蔑まれても決して誇りを失わず、強き信念と情熱を持ち続けたのです。まるで彼女の先祖たちが枯れ果てた大地で守り抜いた永久に咲き誇るリコリスの花のように。彼女はその旅路の中で仲間と出会い、笑い泣き、時には喧嘩もして強い絆を結んだ。彼女は仲間たちにかけがえのない思い出を残し、強き心に灯した情熱で多くの人々を照らしてくれました。そして彼女は情熱を帯びた命の炎を自ら救世の刃へと注ぎ、私たちはその意志を受け継ぎ、彼女と共に世界の闇を払ったのです。たとえ命を失おうとも、彼女の炎は絶えることがない。これからも私たちの心の中で燃え続けます。私たちは永久に忘れはしない。その情熱を、誇りを、彼女と共に過ごした時間を。どうか皆さんにお願いがあります。救世主となった一人の少女、その名を皆さんの胸に、記憶に刻んでほしいのです。彼女の名は。ジョーちゃん、お疲れさん。おじさま、私は少しでもメディナ殿の役に立てたのでしょうか。ああ、ジョーちゃんは確かにあの子の思いを伝えたんだ。よく頑張ったな。おじさま。ん？寂しくて胸が潰れそうです。もうメディナ殿は戻ってこない。彼女ともっとたくさん話をしたかった。ようやく分かり合えたのに。メディナ殿。もう泣いていいんだぜ。我慢することなんてね。おじさま、おじさま。辛いよな、あの子が死んじまうことになるなんざ。彼女は私の友人だったのです。私に多くのことを教えてくれた。乗り越えるのは簡単じゃねえ。悲しい気持ちに蓋をする必要もねえんだ。辛い時は思い切り泣けばいい。そんで寂しくなった時はあの子との思い出を話そうぜ。俺でよけりゃいつだってジョーちゃんに付き合うからよ。ええ、私はこれからも彼女の功績を伝えていきます。彼女を知らない者にも彼女の名を語り継いでいく。ああ、それが俺たち残された人間にできることだな。そうだ、あの子からジョーちゃんへの手紙を預かっててな。私に？もし自分に何かあったら渡してくれなんてよ。遺言見てで縁起でもねって言ったんだがな。アリス様、迷惑ばかりおかけしてごめんなさい。強く優しいあなたはいつでも私の憧れでした。あなたが私にくれた優しさは永遠に忘れません。私の友人でいてくださったこと、心より感謝いたします。それからおせっかいでムカつくやつですが、キリトをよろしく。
あいつの隣でずっとあいつを見守っていてやってください。ではまた会う日まで。メディナ殿。その後、本当の彼女について知る一部の貴族たちが、私たち氷協会に事実を確認した上で、北帝国皇帝へと嘆願書を出した。それは、メディナ殿の功績を鑑みた上での、過去、オルティナノスケに出された王都追放令の撤回要求である。私たち氷協会が作成したメディナ殿の功績を証明する文書に、北帝国皇帝は反駁できず要求に従った。そして修憲学院はメディナ殿の功績を称え、名誉ある修憲士としてメディナ・オルティナノスの名を学院歴に刻んだ。メディナ殿の死というあまりに大きな代償を払い、ようやくオルティナノス家の汚名は注がれたのだ。そして私はメディナ殿の最期とその功績について伝えるべく、オルティナノス家の資料地へと向かい、聖号騎士としての身分を隠し、彼女の友人としてメディナ殿の母君に会い、話せる限りの真実を話した。メディナ殿の母君は私の話をただ静かに聞いてくださった。そして全てを聞き終えた後に一筋の涙を流された。私もまた心の奥をえぐられる思いだった。外の世界に存在するものによって私たちの命とこの神なき大地は作り出された。死者の魂が旅立つという展開は空の上にもこの世界の果てにも存在しないのだろう。だが私はそれでも祈りたい。メディナ殿の魂が彼女の愛した人々やお父上と再び相まみえることを。お姉ちゃんもこのお花好きなの？ええ、とても綺麗ね。もう放っておくとどんどん先に行っちゃうんだから。あら剣士様、ごめんなさい、うちの子何かご迷惑をかけませんでした？いえ、迷惑などとんでもない。あなた方はもしやオルティナノスケの資料地の方ですか？いいえ、少し離れたところで暮らしているんですが、花の苗を植えに来たんです。花の苗を？ええ、メディナ・オルティナノスさんが亡くなられたと冒険者の方から聞いた以来、こうして通っているんです。私たちは魔獣に襲われているところを冒険者の方に助けていただき、命拾いをしたんです。皆さんはメディナさんの指示のもと人助けをしているとおっしゃっておられました。私とこの子が助かったのはメディナさんのおかげです。私たちも亡くなられたメディナさんのために何かできないかと。今はこの枯れた土地をせめて豊かな場所にするお手伝いをしているんです。ではもともとここは枯れ地だったのですか？ええ、オルティナノスケの資料地はリコリス以外の植物が一切生えない土地だと言われていたんです。しかし不思議なことに、私たちが植物の苗を植えてみるとどうしてか育つようになって、以来空いた時間にうちの畑で採れた苗を植えに来たり、新しく作った畑の様子を見に来ているんです。そうだったのですね。おお、もう来てたのか。またリコリス見てるのかよ。だって綺麗なんだもん。こっちに来て、もっといっぱい咲いてるから。もう走ったら危ないわよ。ごめんなさい。では私たちはこれで。ええ、どうかお気をつけて。メディナ殿、あなたが命を懸けて守った人々は確かにここで生きている。あなたの意志は決して枯れることはないでしょう。なぜならこれからも人界の人々が
あなたの物語を語り継いでいくのですから。